雨雲が広がるでしょう。北海道の南西部や北部は昼頃から雨で、東部も夕方には雨が降りやすいでしょう。各地の天気と予想しておきます。また曇り時々晴れ、27度3分、鹿児島晴れ一時雨、24度3分、福岡晴れ一時雨、23度3分、高知曇り一時雨、23度29度、松山曇り一時雨、23度29度、広島晴れ一時雨、22度30度、松江晴れ一時雨、22度29度、大阪曇り時々雨、24度29度、名古屋曇りの時々雨、21度27度、神奈川曇りの時雨、22度30度、新潟曇りの時雨、20度30度、東京曇り21度28度、仙台曇りの日一時雨、18度28度、明日晴れの日雨、18度28度、札幌は曇りの日一時雨、19度25度、釧路は曇りの日一時雨、15度20度の天気。時刻は間もなく午前4時に。4時の NHK マップ。広島大学の研究グループは、新型コロナウイルスの増殖を抑制するオウムと先日開発したと発表しました。グループは治療薬の実用化に向け、さらに研究を進めたいとしています。広島大学の浅野智之教授と坂口竹正教授の研究グループは、東京薬科大学や東京大学と共同で、新型コロナウイルスの治療薬の研究を進めたい。増殖を促す酵素に着目し、その酵素の働きを抑制。